シグ。はい。ザム。はい。突然だけど、二人にはこの星で、コレクションアイテムを集めてもらうわよ。必要な準備はしておいたから、二人とも頑張ってちょうだい。いやいや、母さん、ちょっと待って、どういうこと？ということだから。説明、簡略化しすぎ、どうして突然こんなことを？先日、母さんがママ友とお茶した時のことだけど。なんか始まった。わざわざ作ったの、これ？黙ってみなさい。はい。それでね、うちの子ったら、お客様に食事を用意しようとして、キッチンで何か、作り始めちゃったのよ。それで案の定、火事、起こしちゃったわ。うちの子ったら、全身真っ黒焦げ、みんなで、大騒ぎになったのよ。それで、お子さんは大丈夫だったの？幸い大したことなかったわ。いつも、あなた不器用だから、キッチンには立たないでって、言ってるのに、言うこと聞かないのよ。大変だったわね。うちの子は、寮生活で彼女ができて、料理は、彼女に任せているみたい。いいわね。でも、旦那さんもお仕事が大変で、うちになかなか帰ってこれないそうね。こんな素敵な豪邸に、あなた一人で寂しくない？そんなことないわ。仕事柄、よくパーティーを開いて、たくさんのお客様を招くことが多いの。私、こう見えても政府関係者に友人が多いのよ。それにお向かいのゴスケさんとは、とても親しいの。家主のモテマーは、口説き落とせなかったけど、いい友人になったわ。あのメーカーのゴスケさんとも？すごい。それに、飽きちゃった家具や絵は、売って新しいものを買うし、たまに部屋を、丸ごとリフォームしてるの。今は、もっと広い土地に引っ越しを考えてるわ。次に住む家は、間取りからすべて自分でデザインするの。もっと、私好みの家にするわ。いいわね、羨ましい。この家は、あなた気に入ってくれてるみたいだから、売ってあげたいけれど、あなたじゃ、ちょっと無理ね。これぐらいの家なら買えるわよ。多分。そう？ 17 万、6227シムオリオンだけど。17万。すぐに引っ越すわけじゃないけど、この家、欲しい人は大勢いるわよ。いいの、気を使わないで。私は自分で自分らしい家を建てるから。あなたの豪邸に負けないくらいの。面白いこと言うわね。で、どっちが素晴らしい豪邸を建てるのか、競うことになったのよ。どうしてそれが、僕たちがコレクション集めをやることにつながるの？お金で家具や絵画、何でも買えるさらに勝つには、彼女がどんなにお金を出しても、手に入れられないものを、見せつけてやる必要があるわ。それに、母さん一人では、彼女の財力にはかなわないんだから協力しなさい。それでコレクションアイテム集めか。コレクションアイテムって言っても、その辺に落ちてるし、チートで全部手に入るよね。バカ。いいこと、あの茶番ドラマを撮影した時、私とサラは風邪をひいていて、オレンジジュースを飲まされただけで、撮影続行させられたのよ。おまけに、撮影を途中で中断したウプ主がセーブデータを間違って消したから、撮り直しをする羽目になったのよ。挙句、深夜の撮影だったから、母さんは2回もエイリアンに誘拐されて、ウプ主の作ったチープな茶番ドラマよりも、撮影時に起こった事故の方が面白かったって、ウプ主に笑われたのよ。あんなつまらない茶番に付き合わされた母さんの身にもなりなさい。災難だったね、母さん。引っ叩かなくてもいいじゃん。母さん、コレクション集めはいいとして、ウプ主はシムズシリーズは、本作が初めての新参者なのに、豪邸建築とか無謀すぎない？それは、ウプ主が頑張ればいいだけでしょ。どうしよう、不安しかない。ところで、母さんはこのチャレンジには参加しないみたいだけど。本来ならば母さんが率先してやるべきじゃないかって？主人公に選ばれたのはあなたたちだし。ウプ主が3人以上の捜査がめんどくさいんですって。もうなんだか色々とひどい。じゃ、そういうことだから、あとよろしく。家はあるし、特に縛りなんてないし。チートモッドが入ってるのだから全然余裕よ。それじゃ、母さん母性に帰るから、頑張ってね。すわすわ行っちゃった。ところで、家って、どこ？
どうも、ウプ主のくしまです。今回は、シムズ4のゆっくり実況、字幕プレイをやっていこうと思います。この動画は、3つの目標達成にチャレンジするプレイ動画になります。たまにネタを思いついた時に、茶番を挟んだりしていこうと思っています。それでは、サクッとキャラ紹介をします。この動画の主人公は、エイリアンの兄弟です。まずは、兄のシグ。年齢はティーン、願望は環境、世界の友人、オタク脳。特質は、アウトドア好き、自信家です。次は、弟のザム。年齢はティーン、願望はフリーランスの植物学者、アウトドア愛好家、水名人。特質は、陽気、不器用です。プレイ開始前に、もう少しだけ補足をします。カレイ設定は、遅い、に設定しています。シニアになるまでに、アイテムや願望をコンプリートできなかったら、チャレンジは失敗ということで動画を終了します。もしも進行に差し障るようなバグに遭遇し、チートで解決できる場合は、チートを使用します。デコレーションエッグについては、後々モッドを導入予定です。住む家を選びます。場所は、ウィロークリークのクリック、カバーナ。事前に元の家を少し改築しているので、土地だけ購入します。お金に余裕が出てきたら、オアシス、スプリングスに引っ越しを考えています。空き地に、ギャラリーに登録しておいた家を配置します。元の家からの変更点は、窓の数を増やして、テレビは壁掛けタイプに変更。不要な子供部屋を取り払って、浴室とトイレを分けました。ベッドはダブルからシングルに、照明を天井も明るく照らせるものに変更。複数の出入り口が欲しかったので、裏口を追加しました。では、エイリアン特有コマンド、秘密の握手、をしてスタートしましょう。この握手、可愛いので個人的に気に入ってます。二人には、人間の姿に偽装してもらいます。デフォルトの偽装だと全く別人になるので、クローゼットから修正をします。プレイ的にも一応、正体がバレないように、気をつけていこうと思っています。夜になったら、窮屈な偽装を解除しても良いという感じでやっていきます。ウプ主の指示を無視して話し込む兄弟。仲良しすぎる。しばらく放置して眺めてみていたけど、2時間経っても一向に話をやめないので、会話を強制終了&尺がないのでカット。兄のシグはこんな感じで、弟のザムはこんな感じになりました。ザムの願望を、アウトドア愛好家、から、フリーランスの植物学者、に変更します。早めに報酬をもらえるように、達成しやすい条件を優先して、満足度ポイントを貯めていきます。願望は、状況に合わせて変更していきます。シグはテレビを見るようです。ぼんやり立っていたザムがやってきて、何をするのかと思えば、面白い動画をシグに見せたかったようです。今度は、じゃれ合い始めました。じゃれ合いはうまくいかなかったようです。お昼時、二人とも、お腹が空いてきてるので、シグにご飯を作ってもらいます。初めての料理は、スクランブルエッグ4人前。明日から学校が始まり、バタバタしだすと、料理の時間が取れないこともあるので、作り置きをしておきます。ザムには、基本料理はさせません。モッドの動作確認のための、
テストプレイで、見事に火事を起こして、全身黒焦げになったのが、ウプ主的にトラウマになっています。今、シグが失敗してましたね。見逃していませんよ。焦がした。料理完成。焦がした割には出来は良いようです。ザムがご飯を取ったら、残りは冷蔵庫にしまいます。二人とも無言で食事。こういう時は、どんどんおしゃべりしていいんだよ。食事の後、ザムには釣りをしてもらいました。そうそう。釣り名人の願望に変更しておかなくては。レベルが低いから、釣れないだろうと思ってたら釣った。一方シグは、家の周辺の石掘りとカエル取りをしています。後でここの菜園から、じゃがいもをもらいに行きます。そして目を離した隙に、ザムはまた魚を釣りました。シグの収集アイテムを確認中、ザムの釣りレベルが上がりました。収集アイテムの確認が終わったら、シグは宿題の時間です。釣りを楽しんでるザムは、今度は何かの箱を釣りました。まさか、いきなり買うプラントとかじゃないですよね。ただの部品か。期待したのに。その後、ヒメハヤを釣るザム、願望ついてるとよく釣れるとかあるのかな？20時になったので、釣りをやめさせて帰宅、ザムも宿題の時間です。釣った魚は冷蔵庫に入れておこう。魚料理まだ作れないんだっけ？まあいいか、標本にした魚を壁に飾ります。魚の標本は、シムに自信を与える効果があります。早速、標本の効果が現れました。宿題が終わったシグは、シャワーを浴びておいで。夜になったから、偽装を解きましょう。モッドでモザイクを消してるので、壁掛けテレビさんに鉄壁ガードをお願いしました。エイリアン男子のシャワーシーンなんて需要ないよね。シャワーの後、シグは先に寝てしまいました。ザムも宿題が終わったので、トイレ行ってシャワーを浴びたら休みましょう。シャワーが安物なので、不快になってしまいました。少しお金があるので、買えそうなのがあったら、後で買い替えておきます。初日はここまで、二人とも、お疲れ様でした。それでは、ご視聴ありがとうございました。